どうも、ジガルです。エリルカ 3DS、前回の続きからやっていきたいと思います。今回ですけども、大対戦、したいと思います。結構久しぶりなんですけど、大対戦。まだ言っても、噂のマスターなんで、まだまだですね。まあ、やっていきたいと思います。ちょっとメンバー変えましょう。メンバーを。よし、ウネさんをパーティーと入れ替えと。OK。まあ、これでいいかな。よし。まあ、装備は大丈夫か。装備は。まあ、一応つけとこうかな、こっちは。オッケー。装備オッケーね、これで。いきます。まあ、とりあえず300ポイントぐらい行きたいですね。あと100ポイント。ぐらいは行きたいかな、という感じですかね。1人前マスター、ハヤトさん。おー、プロ、あ、でもプロフェッショナルじゃないから。まあ、いけそうですね、これはね。まあ、しかも大対戦は、すれ違いもできるんでね、セットで。まあ、そこも熱いですね。ドラン、ドドン、ドン。ダイも上げていきたいんですけどね、ちょっと1000ポイントぐらい貯めたいんですけどね。できれば。テレテテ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 。オッケー。とりあえず、まあ、このバイキルトで、アタックかな？あ、でもアタックカード持っとんか、あいつ。あー、じゃアタックカード持っとるな。どうしよう。どうすべきや。まあ、行くか。オッケー、行こう。まあ、突き進もう。オッケー、オッケー、オッケー。突き進むべし。バイキルツ。とわーん。津波。いいね、いいね。バウギア倒そう、バウギア。あいつ厄介や、結構。おー、いいね、強い。ジゴスパーク。シュシュ。からの津波。オッケーオッケーオッケー。バウギアを狩ればいける。シュシュシュ。オッケー。おー、死なん。結構強い。よし、いけ。黒い霧。いや、大丈夫大丈夫。大丈夫、いける。よし。オーロラブレス。オッケー、これ買ったやろ、まあ。雑種。スタンバイモンスターが飛び出した。でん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 。お、エスターク。エスターク初めて見るぐらいかな。初めてな気がする、エスターク。あ、いけるやろ、多分。これモントナーですね。こういう Wi-Fi でエスターク見るの初めてですね、多分。グランエスタークは結構使ってる人多いんですけどね。エスタークは、あんまいないですからね。ザシュン。強し。おーっと、なかなか。まあ今僕自身段位が低いんで、多分まあ、順調に勝ち抜けるとは思うんですけど。まあ、ポイントが、溜まってきてというか、ランクが上がってくれば、ちょっと強い人がいっぱい出てくると思うんですけど、今のところは多分まあ順調に勝ち抜けそうですね。多分。まあ多分いけると思います、今は。まあ1000ポイント超えたあたりぐらいから、ちょっとなんか強くなりそうなイメージはあるんですけど。9!少ねえ、少ねえわ。9ポイント少ねえな、これちょっと。10ポイントぐらい欲しいな。15ぐらい欲しいんですけどね、1回で。9ポイントずつはちょっと少なすぎるな。うわ、これリバースか、これ。いや、違うか。まあ、鬼コンボおるだけか、これは。まあ、リバースでないっぽいですね、これは。鬼コンボがおったらなんかもうそれでだけ、それだけで嫌な気分になるけど。まあ、いけるか。鬼コンボだけだったら問題ないんですけどね。ここにリバースが重なってくると厄介なんですよね。でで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 。いきなりバイキルト。まあ、多分身代わりをしてくると思うんで。オッケー。お、いきなり行った、これ。いきなり行ったな。よし。あとはバイキルトしていけるんちゃうか、まあ、あとはバイキルトして殴ればいけますね。多分。わーん、ブリザーラッシュ。ブリザーラッシュ、そい。
オッケー、強い。強し。爆連入れるとブリザーラッシュの。おー、いいね、いいね、いいね。オッケー、オッケー、倒そう。よし。鬼コンボは確か亡者の執念持っとったから。まあ、生き残る。強っ。鬼コンボ、やけに強いな、これ、やっぱ。なんでこんな強いんやろってか強いもんな、こいつ。鬼野郎、めっちゃ強いな、ほんまに、これ。こいつ異常に強いわ、マジで。鬼コンボが強い、マジで。まずい。おー、強い。おー、強い。おー、1、HP1、1残った。やばい。HP1 残った。こんなことあるんやな。あー、でもどうしよう。HP1 残ったけど。とりあえず、鬼コンボ動かしたくないから、あいつ動かせへんやん。なんとかできんのか、これ。なんとかできんもんか、これ。できんな、これ。アタックあるのみ、これ。よし、アタックあるのみ。いけ。これ状態上にすると、熱い。オッケー、止めた。オッケー、これで。これで鬼コンボ止めたから、まあ、これで、大丈夫やろ、多分。もうこれで、あとはあれですね。このスライムを何とかするだけですね。よしよし。お、回復するやん。ナイスナイスナイス。ナイス回復。オッケーオッケー。これ回復していこう。うん。よしよし。で、ダイヤモンドスライムはちょっとまあ倒し方はまあ、マジックハックをかけてから倒します。こいつは。おいおいおい、オッケーオッケーオッケー。おお、いいね、25%。こいつはマジックハックをかけてからのあれでいこう。よし、これでいけるやろ、多分。まあ、マジックハックかけてから命大事にして、HP 回復しようかな、マジックハックかけよう。よし。で、そっからいけると思う。でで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 で。変えてきたか。ルギウス出してもいいやけど、まあ、いけるかな、多分。いけそうですね、これね。いけそうやな、これ。もうこれ、いてつか波動して、うん。いてつか波動して攻めるか、これ。ちょっと、攻めよう。攻めるべし。やはり来た。だが、俺は攻める。よし。ここで一撃を。オッケー、来た、一撃。25% 乗った一撃はやばいやろ、これ、さすがに。さすがにこれやばいんちゃうか、これ。いくよ。あれ？お、マジか。あ、そうか、命大事にか、こいつ。あ、ミスった。ミスった、これ。あー、ミスった。おー、まあ25%の音だからめっちゃ回復したけど。やけどちょっとミスったな、これ。あー、痛い。痛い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 、これは。これやられるんちゃう？こう、アタックしてくれ。あー、あかん、こいつ頭悪い。いやー、まあ命大事にしとくか、仕方ない、これは。ちょっと受け流し発動せな、これ死にそうやな。キラーマシーンはちょっときついやろ、多分。おー、まあまあまあ、微妙。いけるかな？ギリギリ残るかもしれない。あ、いけるいけるいける。絶対いけるわ。あー、でもなかなか強いな。なんとか耐えろ。なんとか耐えるんだ。おー、痛い。おー、痛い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 。痛いよ。メガザル？え？メガザルして死んでたの？おー、痛い。いや、マジか。いや、メガザル大国日本やから、意味わからんけど、とりあえずじゃあ、下げたからマジックハックで。絶対いけるから、攻めるべしや、これは。攻めるべし。うん、攻めよう。まだんでしよう。まだんでぶっぱなと。ダイヤモンドスライム倒したいから、来たか。読めてるぜ、俺は。暗いな、暗いやがれ。で、マダンテしてから、あとは攻撃でいけると思うんですよね。ドン。あれ？あ、そうか、マジか、聞いてなかった？そういうこと？そういうことか。そういうこと、お、行くやん。え？聞くやん、結構。え、普通に聞くやん、なんか知らんけど。お、なんか聞くぞ、結構。おー、聞く、倒せ。おし、来た！あと一回。よし、これ状態上してくれ。よし、麻痺か、麻痺か眠り。行こう、マインドでもいいけど。オッケー、来た。これはまあ状態上かかるっぽい。多分いける。おー、止めた。ん？どっちが止まったんや？あ、どっちも止まっとる？あ、止まってない、止まってない。まあでもいけるか、これは。
まあ、あとは攻撃だけでいけそうな気はするんやけど。まあ、いけそうな気がする。ちょっとまあ、せっかくやし、行くか、ルギウス、カッカで。カッカで攻めに行こう。どうせなんで、まあ、攻めに行きますよ、カッカでね。まあ、こいつはまあ、カブト割りでいいかな。よし。行っちゃいなさい。よーし、来た。来た。カブト割り。シュ。ドン。ははは、強し。誰残ってたっけ、あと。ちょっと忘れたけど、まあ、誰か残っとんや、どうせ、多分。あれ結構残っとるぞ。あ、そういうことか。あれか。メガザルダンスか、これ。メガザルダンスのせいか。まあ、勝てると思うけど。まあ、じゃあ、ちょっと、あれしてみようかな。マネマネでもしてみようかな。よし。まあ、これでこれでいいかな。オッケー。猛者持ってるんで、あれなんですよね。鬼コンボの攻撃が避けれないんですけど、まあまあ。マジで？マジで？よかった。よかった。びっくりした。やられるかと思った、完全に。完全に予測してなかった。ふっふっふ。悲観。マダンテ。おう、真似した。マダンテ。おう、マダンテ真似した。モドキリ。MP、あ、これ MP 使うんや、マネって。マネマネって MP 使うんか、これ。あ、知らんかった。まあ、なんとか勝利。しました。まあ、言ってもまだまあ、プロフェッショナル、まあ、向こう全員申請配合してなかったんでね。まあ、勝って当然っちゃ当然なんですけどね。お、11ポイント。いいね。てっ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 てん、てん、てってってってんてん。まだこの段位ぐらいだったらまだ、全員申請配合してないパーティーが多いんで、まあ、当分はいけそうですね。お、いける。このパーティーは一番好き、こういう。もうこのダイヤモンドスライム系のパーティーはめっちゃ今やりやすいから、もういけつく波動いけるってことが分かれば、まあ大体いけるからな。突破できるもんな。人気者マスター？え、これ俺より上やん、多分。人気者マスターか。俺も行きたい、なりたいな、ちょっと人気者に。まだ噂のマスターやからな。伝説のマスターとかあるんやな、多分これ。よーし、来た。よし、これで身代わりはまあ無理やから。もうあとはまあとりあえずまあ攻めてもらおう。よし。まあ、キルツを使って、キルツさんを使ってからのアタックと。ブイーン。ブリザーラッシュ。レイ。強し。ブリザーラッシュ強し。オッケー。オッケーオッケー、マジックアーク使おう。マジックアーク使ってからが本番やから、これ。うん。ダイヤモンドは勝ったんやな、やっぱり。マジか。それ使う？それ使っちゃう感じか？まあ、ええんやけど。攻撃しよう、攻撃。攻撃開始しようよ、ちょっと攻撃を。どうやって倒せるの？まあ、津波とか言えるかな？アタックしてみることです。あれ？こいつちょっと攻撃してくれへんな。くそ、ギガマホトラ使うなって、ギガマホトラを。MP が無駄になる。これ半分使うからな。もう最初からそうしてこうぜ、最初からそういうことしとってんやん、最初から。OK、倒した。あ、まだか。これラストかな？いけるはず。オッケースタンバイはと。まあ、多分、勝てると思うんですけどね。スタンバイで。サージタウス。タイプ G。まあ、新生後してないから。マダンテで決めるか。よし。闇の波動。ダン。あ、でもマダンテしても意味ないわ。あんまり。MP 少ない。MP がめっちゃ少ない。お、やばい。マジか。おー、きつい。おー、きつい。あー、オッケー。眠った終わりやよ、マジで。マダンテ。
ウェーン、ドン。お、マジで？お。常に魔法カウンター持っとった。マジか。珍しいタイプ G。オッケー、いいね。ほいほいほい。テンションだ、テンション。テンションの場を。まあ、勝てるかな、サージタースは。HP 少なそうだし。ザッシュ。オッケー。ファンファン。まあ、うなぎ一人で、まあ、大体抜けますね。まあ、リバースとかが来ない限りは多分、まあ、勝てると思うんで。当分はやっていくような感はありますね、これね。お、次で、250ポイントいけるかも。ようやく250か。お、これちょっと強そうやな、結構。全身最後しとるし。プロフェッショナルやし。まあでも言ってもプレイ時間77時間やから。まあまあまあ。そんなにはやり込んでないっぽいんで、まだいけるとは思うんですけどね。まあ、僕はもうプレイ時間も放置してるんで600時間近くありますからね。あ、600時間もいってないかな。まあでもそれぐらいあるんでね、多分。お、威圧がやっぱ強いな、これ。うん。マインド系の対策してへんかったら余裕でいけるもんな。これマダンテしたいな。あの、マジックハックしてせなあかんのか。マジックハックしてからのマダンテとかしてほしいんやけど、無理か。こいつ勝手にせえへんよな、絶対。マジックハックしてから、おー、やばい、危ない危ない。暴走期間危ないからな。ダイヤモンドスライムがちょっと鬱陶しいから、マジックハックをして、まあまあやるか。おお、跳ね返してた。マジか。まあいいけど。全然大丈夫やけど。オッケー。いいよ。おっと、全然食らへん、ダイヤモンドスライム。まあとりあえずダイヤモンド以外、蹴散らすか。蹴散らそう。うん。オッケーオッケーオッケー。まあ勝てるやろ、多分。よし、来た。オッケー。タイプ G は倒してくれれば問題ない。タイプ G。よーし、倒した、多分。よし、来た。まあ、これでマダンテ、しようかな。まあ、多分、あれですよね。マジックハック効いたと思うんで、まあ、いけると思います。オッケー。で、次は、まあ、次も攻撃でいくか。沈めは攻撃で。おー、ジェノシド。あー、ジェノシド。ちょっとなんか強そうや、やめとこう。MP ないからきつい。てことで、ちょっとまあ、カッカに任せるしかない、ここは。まあ、多分、カッカのアンカナックルを食らえば、多分まあ、もう沈むと思うんで、沈めよう。よし。沈めましょう、アンカナックルで。オッケー。ここはもう定番のアンカナックルですね。うん。まあ、ジェノシドの攻撃パターンがよくわからんけど、まあ、いけるかな、多分。言ってもそんな食らわんやろ、これは。400くらいか。オッケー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 。全然オッケーや。問題ない。いける。よしよし。いけるぞ。まあ、津波がちょっと強いぐらいで、まあ他は問題ないな。うん、カッカがしなかったら問題ないからな。基本的には。よし。問題なし。ででよしよしよし。アンカーナックル。でやっぱ安定の強さやな、アンカーナックルは。オッケー。まあ、ここにちょっと捨て身覚えさせたいな。お、人気者マスター、やっとなった。おお、250ポイントで人気者マスターなんですね。うん。次多分何ポイントやろ、500ポイントぐらいいるんかな、次は。はい、というわけで一旦とりあえず、これで第二対戦、終わろうと思います。まあ、今回人気者マスターだったんで、次やるときは、まだこの上、目指したいと思います。まあもう、できる限りまあ、その、
時間があるときにやっていって、段位をね、上げておこうかなと思います。なんか段位がなんか1000ポイント以上になったら多分強くなりそうなんで、そこら辺まではね、ちょっと行ってみたいと思ってます。というわけで今回の動画はこれで終わります。ありがとうございました。